アイテム番号、SCP-58。オブジェクトクラス、ケテル。特別収容プロトコル、SCP-58 は、常に5m×5m×5m の密閉室に隔離してください。壁は 3m、10フィートの耐熱鋼を使い、その上で10メートル、33フィートの強化コンクリートで裏打ちしてください。SCP-58 には、3日ごとに生きた牛を1頭餌として与えてください。維持管理は、SCP-58 が休眠状態であれば60分に1回、SCP-58 が活動状態であれば15分に1回行ってください。どんなことがあっても、SCP-58 を外部に持ち出すことは許可されません。SCP-58 が出す音は、常に録音してください。職員は、SCP-58 が発する音を30分以上聞き続けてはいけません。脱走した場合、妥協案を検討し、施設を核兵器で爆破してください。現在まで、SCP-58 により、今保管されているサイト内で149人の D クラスと、14人のエージェントが殺されています。説明。SCP-58 は、牛の心臓に似ており、4本の主に移動に用いる節足動物のものに似た足と、4本の長さを調節できる触手が生えており、非常に鋭い針に覆われています。背面に、上大動脈に穴を開ける、特有の1本の鋭い、針、が生えています。SCP-58 の触手は、ムチ、のように扱え、3.2 メートル、10.5 フィート、先を 320km 毎時、200マイル毎時、を超える速度で振ります。SCP-58 は極めて適性が強く、機械があればいつでも周囲を攻撃します。SCP-58 は外傷に強い弾性を持っているので、一見無能力に見えても、慎重に接近するべきです。SCP-58 は高い機動性を持ち、水平面でも垂直面でも素早く移動できます。SCP-58 は、200メートル、656フィートの範囲で、短時間で爆発的に約 90km 毎時、55マイル毎時、に達し、2秒で静止状態から 90km 毎時、55マイル毎時、まで加速できるという実験を得られました。触手は、安定性を高めるためと、自分自身を別の面へ高速で引っ張るために利用するためのものと考えられます。生理学では未だ音を発する方法は観察されていませんが、SCP-58 は人間の声で、話します。わずかに舌もつれがあり、奥行きのある、初老のイギリス人のアクセントと口調で話します。SCP-58 は状態に関係なく、攻撃中であっても、SCP-58 の声と話のペースは変わりませんでした。絶えず話し続けます。SCP-58 の話は、出来事、人、SCP-58 に関連した外部の場所との関連性が常に欠けています。インタビュー記録58、4を参照。10。SCP-58 との初遭遇は、サイト、で、削除済み、から出てきたところでした。SCP-58 は極めて強い敵意を持ち、ひどく興奮していました。はじめはサイトを攻撃し、その結果、人の教授と人のエージェントが死亡しました。SCP-58 は近くのという町まで進み、その結果、編集済み、人の住民が死亡し、周囲の 70% の建物が破壊されました。犯行後の分析により、大半の死者は SCP-58 から広く展開された、誘導性針と巨大建造物による炎と火傷が死の原因であると判明しました。多数のデータ削除済みの証拠によると、SCP-58 によるが原因で死亡したのは、全体の 8% に過ぎないとわかりました。SCP-58 は最後に、崩壊した建物の上で、膨大な瓦礫によって押し潰され、能力を封じられ、その後収容されました。SCP-58 はエージェントと MTF チームに抜き出され、運ばれました。SCP-58 は2、3週間収容され、その間は動きを最小限に抑制していましたが、それが物理的ダメージとにおける最初の不履行案件の拡大を招きました。この期間中、SCP-58 に対する実験は、以前として高い脅威レベルを保っているため、制限されていました。年、月、日、SCP-58 を SCP 収容施設に輸送している最中に収容不履行が起こり、多くの死傷者を出しましたが、SCP-58 はエージェントが操る M1 エイブラムスの車両の下に踏みつけられ、無力化されました。その後、SCP-58 は危険を取り除かれ、武装生物収容エリア14に輸送されました。
インタビュー記録58、4。 SCP-58。 私は、女王の夢を見ました。愛と黙殺の中心の内部でそれが生きていたことに驚く、すべての、初老、私は、それは以前全体だったことを知っていました。ジョンストン博士、あなたの名前は？ SCP-58。 私は、すべてのその発覚を求めます。神聖、秋に子羊期からの子供の塊を食べる、黒い血液及び蛇の湖を横切って衰える、日光中の寒い残り火の夢の中の愚かな者に話されました。ジョンストン博士、あなたの名前は？ SCP-58。無限の苦痛は無知な人の災難です。誰、決してない、自分の心臓の深さを求めて、かつ銀で残忍な喜びのナイフ傷の中でそれ自身の後部を略奪するために貧弱な世界苦痛の富を単に見る不足。ジョンストン博士、あなたはどこから来ましたか？ SCP-58。悪夢は、地雷敷設区域を横切って歩き回る無名のナメクジ、及び鹿頭羽の残りへの夢です。人員 D67。こいつは身の毛のよだつあ。悲鳴によって言葉が途切れれる。SCP-58。ナスカの植物は全ての正直な人目中の影です。再生の薬病の単純によるその種類、即時の暖かさは何でもが常に有害だった前の夢の中のなくてはならないものです。人員 D67。悲鳴を上げ続ける。ジョンストン博士。彼を連れ出せ。SCP-58。数秒で、すべての心臓中のドラムが雑音の耳を食べるように、太陽は打っています。人員 D67。悲鳴が不意に途切れる。SCP-58。渇望の日韓的な暴力は、生命の価値を知るために常に必要とする保証すべてです。